いびきで自身が悩んでいる。パートナーのいびきがうるさくて寝れない。鼻の通りが悪い。睡眠時無呼吸症候群。そんな方におすすめな。いびき防止ガジェット。スイッチを入れ、鼻に装着するだけ。デバイス内の W ファンが鼻へ空気を送り込む。いびき防止、いびき軽減、睡眠時無呼吸症候群対策にも